さあ、次はですね、いよいよ三浦知良選手ね、キングカズ、カズさんにね、ついて語らせていただきたいと思うんですけど、まあ、ドーハの中のね、時のメンバーで言いますと、唯一、今でも現役の選手として、活動しているのはこのカズさんということで、いや、もう僕なんかがね、アーダコーダー、その、語れるような選手じゃないんですけども、まあ、そのカズさんに関しましては、もう同じ静岡の生んだスーパースターというね、こともありまして、まあ、非常に僕の中では勝手にね、なんていうのかな、印象に受けたことだったり、エピソードが多いもんですから、まあ、もしかしたらちょっと一周じゃ収まりきらないかもしれないんで、カズさんに関しましてはちょっと2週に分けてね、アップさせていったかもわからないんですけども、まあ、ちょっと僕の、なんていうのかな、知り得る限りのいろんなエピソードなんかをね、皆さんにもご紹介できたらな、というふうに思っております。で、まあ、カズさんに関しましては、そもそももう出会いって言いますとですね、もうかなり昔に遡るんですね、実は。というのも、僕が初めてカズさんと出会ったというか、まあ、こっちが一方的に見かけただけなんですけども、カズさんを見たのがですね、実はブラジルで見たのが初めてだったんですね。カズさんご存知の通り、中学校を卒業したのと同時に、途中でだったかな、まあ、要はそのね、高校に行かずにブラジルの方にね、武者修行に行ったわけですけども、実はその僕も、中学校上がる前にですね、実はブラジルに行ってた時期があるんですね。清水 FC というその清水市の選抜のメンバーで、ブラジルに行ったことがありました。8月だったかな、夏休みを利用して行ったと思うんですけども、その時にブラジルで初めてカズさんを見かけたんですよね。で、向こうでサンパウロだったり、まあ、そこから2時間ぐらい車で移動するとジャウという街があったりするんですけども、そのあたりを、まあ、転々としてたんですけども、どこだったかな、ちょっとね、場所はね、もうなんせ30年以上前なんで忘れちゃったんですけども、とにかくフットサル、まだね、今でこそもう日本でもフットサルといえば皆さんね、すぐにピンとくると思うんですが、まだ当時日本にはフットサルなんていうものがほぼほぼ、なんていうのかな、浸透してない時代、フットサルって言っても何それみたいな時代だったんですけども、その頃に、まあ、ブラジルでは当たり前のようにもフットサルというものが盛んに行われてて、で、何かでね、そのフットサルの試合を見学したんですよね。で、その時にブラジルの選手の中に混じって一人めっちゃくちゃ上手い日本人がいたんですよ。もうキレッキレで、もうそのね、ご存知のとおりフットサルのボールってちょっとちっちゃいボールなんですけども、もう小さいボールであろうが、もう本当自由自在に扱ってみたいな感じでね、もう一人でドリブルで抜いてってみたいな感じの人がいて、誰だろうあれみたいな感じで、みんなびっくりして、もう本当に口を開いたような状態で見てたっていうね、選手がいたんですけども、それがカズさんだったんですよね。で、おそらくあの時まだカズさんブラジルに行ってそんなに時間が経ってない頃だったと思うんですけども、間もない時期で、まあ、風貌とかもですね、ちょっと今とはかけ離れてた、風貌だったんですよ。よく覚えてるのは、襟足がえらい長かったんですよね。後ろの襟足だけなんかえらい長くて、まあ、ちょっと言葉悪いですけども、大昔のヤンキーみたいな、髪型だったのを非常に覚えてるんですよね。で、まあ、でもその髪型なんかよりも、やはりプレーの方が強く印象に残ってて、で、まあ、後からいろいろ話を照合すると、あれはカズさんだったんだっていうことが、まあ、つながるわけですけども、ですから僕はもうその頃にも、実はカズさんを拝見してたっていうね、感じだったんですね。で、まあ、その後も、カズさんがヴェルディ、あ、前は読売クラブですね、入団する前にも、まあ、静岡ではいろいろなね、大会であったりとか、イベントごとが多かったので、サッカーに関する、まあ、それで例えばカズさんがサンパウロのチームとして来てたりとか、
ブラジルのねどっかのチームで静岡に来たりということで、おそらく僕は皆さんよりは早くにカズさんのプレーを非常にこう目にすることが多かったんじゃないかなっていうふうに思ってるんですね。静岡の人たちは割と早くカズさんのプレーを見ることができたっていうのが現実なんですよ。でまあね、正式にカズさんがね、J リーグ、日本の J リーグが開幕するのに合わせてというような形で日本に戻ってくるわけですけども、まあそこでね、読売クラブと契約して、まあそっからのね、活躍に関しましてはもう僕がとやかく言うまでもなく、もう皆さんがね、見ての通りだと思うんですよね。で、僕は非常にそのカズさんとのエピソードの中で印象に残っていることがいくつかあるんですけども、まず一つ目はですね、まあ僕が高校、まだ高校に行ってた頃ですね、高校在学中、まあその僕もいよいよその高校卒業したらね、どこのチームに行こうかという選択をしなければいけない時期に差し掛かってた時で、まあいくつかのチームにも絞ってはいたんですけども、まあその中にもちろん読売クラブっていうね、やはり伝統的な素晴らしいチームだったので、歴史のあるね、まあ、そこも選択肢の中に僕の中では入ってました。そうしましたらですね、いつだったかな、高校3年生の10月ぐらいだったかな、ちょっとごめんなさい、明確には覚えてないんですけども、ある日ですね、いきなり家の僕のね自宅の電話が鳴りました。で、私しかあの時いなかったのかな。で、僕が電話出たらですね、それがなんとカズさんだったんですね、電話の相手が。まあおそらくカズさんはそのね、フロントの人間に電話しろって言われて、してくれたんだと思うんですけども、まあカズですというわけですよ。で、俺はどこのカズだって言ったんですけども、ひたすら電話だと思ってたんで、さらヴェルディのカズですっていうわけですね、オミルクラブのカズですっていうわけですよ。と思って、まだそれでも僕はいたずらだと思ってるんで、ものすごい多分失礼な態度を取ったんじゃないかなって思うんですけども、まあ喋ってみたらカズさんだということがよく分かったんですね。で、まあそのカズさんが電話越しに、まあ、ベルディで一緒にプレーしようというようなことを誘ってくれたわけですよ。で、まあ僕はね、右でも左でもどっちでもできるから、お前は好きな方やっていいからみたいなようなことをね、言っていただいたのを今でもすごくね鮮明に覚えてるんですね。で、まあね、もうそんなこと言われたら僕に限らずもう日本中のサッカー少年は舞い上がってね、もう3日ぐらい眠れなくなっちゃうんじゃないかと思うんですけども、まあ僕も偉いなんかそのね、ふわふわと浮いたような気持ちになってね、どっかに飛んでっちゃったんじゃねえかなっていうような記憶があるんですけども、本当にね、今本当に電話かかってきた声はね、夢なのか現実なのか分かんないっていうようなね、ような錯覚にとらわれたのをね、覚えております。で、まあ結局ね、非常にありがたいお電話ではあったんですけども、僕はね、その読売クラブではなくて日産自動車にね進むわけなんですね。で、実際その代表に呼ばれる前に、日産と読売というような形で、まあもうね、僕が入る前というのは日本リーグの時代でも、読売と日産の二強の時代で、必ずどちらかがタイトルを取ってるというような時代でしたから、で、僕も実際にそのね、カズさんと日産、読売というような形で対戦するわけですけども、もうその対戦してみてまず感じたのは、まあもちろんね、うまさとか技術とかそういったことも、見ての通りなんですけども、僕はね、実際に対戦してみて思ったのは、非常に強い選手だなと思ったんですね。その要はフィジカルがものすごくしっかりしてる、ちょっとやそっとじゃ倒れないというかね、ものすごい強い選手だなっていうのを感じたんですよね。ですからそのうまさだけじゃなくて、ものすごくこう強靭なフィジカルの持ち主でもあるなっていうのをものすごく覚えてるんですよね。僕はまだね、高校出たてでね、本当に大したこともできなかったので、余計そう感じたのかもしれないんですけども、とにかくフィジカルがね、しっかりしてるなっていうことをね、一番最初に感じたのを覚えております。でね、
そういった対戦をしながら、ね、すごいなと思いながらですね、実際にその代表の方に呼ばれて、今度は代表の中でチームメイトというような形で接していただくわけですけども、まあね、もう最初はね、もう本当にもう僕はもう全然もう口なんか聞けないような、状況だったんですね。で、僕非常にね、覚えてるのが、代表にね、呼ばれていって、まず僕が何を目にしたかっていうと、初めて携帯電話を持ってる人を見たんですよ。それがカズさんだったんですね。で、当時はもちろん携帯電話なんて全然普及してない時代で、まだ当時はですね、確かレンタルの時代だったんですよ。ドコモと契約して、確か30万くらいだったかな、のお金を払って借りてたんですね。ですからそれ、契約解除するときにはまたその機種を返さないといけないっていう、確か契約だったと思うんですね。ムーバーかなんかっていう、こんなね、なんかその、電池をカチャってくっつけるようなタイプのやつだったんですけど、それをね、カズさんが持ってたんですよね。で、なんかこう、食事会場とかいろんなところでこう、電話したりしてるわけですよ。またそれがかっこよく見えてしょうがなかったんですよね。もう本当にもうただの、ね、田舎も田舎から出てきたガキですから、もうそんなことばっかりに気を取られちゃうわけですよ。で、もう、代表から、自分のチームに帰ったら、すぐに携帯電話を買いに行ったのは言うまでもないんですけども、もう本当に、確かね、神野さんと行ったと思うんですよね。僕、神野さんと一緒に、携帯借りに行ったと思うんですけども、契約しに行ったと思うんですけども、まあ、日産の中で、ね、チームの中でも携帯持ってる人なんかいませんでしたから、もう若い二人がね、そんなもん持ってりゃ、それは生意気だのなんだの言われますよね。もうそんなもん言われるのも覚悟だったんですけども、まあそれでもね、やっぱりこう、あれがね、本当に持ちたくて持ちたくて、すぐにね、携帯をその、借りに行ったっていうね、記憶がございます。もう本当にプレーと全然関係ないんですけども、非常にね、最初に携帯電話を持ってたのはカズさんだったんですよ。で、そこからおそらく、代表の方たちの中でも携帯というものが非常に普及してったっていうのを僕は覚えてるんですね。確かにカズさんしか持ってなかったんじゃないかなと思うんですけど、北沢さんも持ってたかな。なんかね、とにかくもう一人か二人しか持ってなかったんですよ。で、まあそれがとにかくかっこよく見えたというのが非常にね、印象として、残ってます。で、まあその遠征とかですね、もう合宿が多くて非常にこうね、バスだったり新幹線だったり飛行機だったりっていう移動が多かったんですけども、当時はね、パソコンとか今みたいなね、その携帯もそのなんていうんですか、iPhone とかその iPad なんていうものがない時代だったので、もう移動するって言ったらもう音楽聴くぐらいしかなかったんですよね。もう昔でウォークマンみたいな、ようなもので音楽を聴いてたと思うんですけど、実はカズさんってすごく歌が好きなんですよね。テレビなんかでもたまにこう歌披露したりしてますけども、非常に音楽を聴くのが好きで、で、ただ意外だったのがですね、実はね、普通のこうなんていうのかな、歌と歌の他にですね、実はアニメソングが非常に好きで、アニメソングを非常に聴いてたのを覚えてるんですよね。タイガーマスクとか、まあ明日のジョーとかですね。まあ、非常に昔その流行ったなんかちょっとこう、オールドなね、古いこう、なんていうのかな、アニメの歌をね、なんか聴いてたのを覚えてるんですよね。カズさんこういうのも聴くんだと思って、非常に僕の中では意外だったんですけども。で、そういうね、音楽を聴くんだっていうのがね、僕の中では意外だったんですけども、それをやたらアニソンを聴いてたのをね、僕は覚えてるんですよね。で、まあこれは実際僕が目にしたわけじゃないんですけども、これも聞いた話ではあるんですけど、代表合宿の時とかって、まあ、やはりもうね、非常にこう、団体行動が多くて、もうホテルにね、缶詰にされてるような状況っていうのが非常に続いてて、確か当時、あるね、ドラマが非常にこう、流行ってまして、で、そのね、ドラマとか、まあ、要はテレビを見ることしかないわけですよ、娯楽といえば。で、みんなその、なんていうのかな、若い子たちが見るようなドラマだったんですけども、ちょっとこれドラマの名前は言えないんですけども、ドラマを見てて、
でやはりドラマっていいところで終わるわけですよね。でそしてやっぱり次の話が、気になるわけですよ。もちろんそういう作り方をしてるんで、まあ、予告なんか見たらね、もう早く次の話を 見たくなるわけですけども、でなんかねそのドラマをねもうホテルにいるしかないんで何話かこう皆さん見てたわけですよね。カズさんだけじゃなくてあの時のメンバーみんな見てたらしいんですけども、したらもう確かねその6話か7話か忘れましたけど、そのぐらいまで見た時にもう翌週は海外に行かなきゃいけないっていう時だったんですよ。でこれも要は来週見れないわけですよね、リアルタイムで。でこれも来週どうなるんだみたいな形で、もうちょっとみんな早く来週のこと知りたいみたいなことになった時に、カズさんがそのドラマに出てた俳優さんに電話して、これ来週どうなるんですかって聞いたっていうね、あの話を聞いたことがあって、来週のエピソードをね、放送するエピソードを先に皆さんに電話で教えてあげたっていうね、話も聞いたことがあります。まあとにかくもうサッカーだけじゃなくてね、もうグラウンドを離れてももういろんな意味でそのなんていうのかな、もう規格外の方でしたよね。本当に今までこうなんていうのかな、日本のサッカーというと非常にねある意味地味な、やはりプロ野球の陰に隠れてとても地味なイメージだったのを、やはりこうメジャーなスポーツにまで押し上げたっていうのはやっぱりカズさんがいたからじゃないかなというふうに思ってるんですよね。でそんなカズさんもね結婚なさるわけですけども、皆さんねご存知の通り設楽梨紗子さんと結婚するわけです。でそのね結婚式にも招待していただきまして、僕は本当にいいタイミングで代表にね関わらせていただいたなと思うんですけども、まあ、あれがなかったら僕はあの結婚式にもね出ることができなかったので非常に幸運だなと思ってるんですけど、まああの結婚式がとんでもない、結婚式だったわけですよ。